ゃいいなこれ。つくしの丘、つくしだらけ。うわーすごい、こんなにたくさんつくしが生えているのを見るのは久しぶりやな。子供の頃なんかこういうところでつくしをいっぱい持って帰って佃煮にして卵閉じて食べてたのを思い出します。懐かしい懐かしい風景。これ全部抜いて持って帰ったらすごい量になる。ここほどじゃないけど、こっちもすごいですね。よく見るとこっちもつくしだらけ。この白い花を切る。